1981年にスイス王者となったアンディは83年、84年とヨーロッパの大会を連覇する。かかと落としというこれまでの空手では見られなかった独自の技を駆使して次々に対戦相手をなぎ倒していった。そしてその余生を買って第3回極真世界大会に若干19歳で出場を果たす。そこで経験を積んだアンディは4年後の第4回世界大会で快進撃を見せた。多彩な技とパワーを併せ持つアンディは怒涛の攻撃を見せ空手の母国日本を震撼させた。そしてついに準決勝を勝ち抜き外国人選手として史上初の決勝進出を果たす。決勝の相手は現極真会館館長の松井翔慶。アンディは天才空手家松井と一歩も譲らぬ名勝負を展開した。判定は松井に。アンディは世界という栄冠をあと一歩のところで逃した。だが二人は互いの強さを認め合う。1992年アンディは大きな決断をした。聖堂会館に移籍しプロ格闘家としてデビューしたのだ。その華のある戦いぶりはまさにプロ向きであった。アンディの華麗な技にファンは熱狂した。特に必殺のかかと落としはアンディの代名詞となった。後に K-1 のリングで戦った佐竹正明とも空手ワールドカップの決勝戦で対戦。勝負がつかなかったためグローブをつけた決着戦が行われた。アンディが試合でグローブをつけたのはこれが初めてだったが、ここでも非凡さを見せつけ、その後 K-1 ルールでの練習を重ねたアンディはリング上で衝撃の発言をした。グローブをつけて3戦目で K-1 グランプリ初代王者ブランコシカティックとの対戦。無謀な賭けだという専門家も多かった。だがその予想を裏切ってアンディがシカティックを圧倒する。なんと K-1 王者からダウンを奪って快勝。この勝利で K-1 グランプリへの道が大きく開けた。パトリック・スミス。対戦相手は無名のキックボクサーパトリック・スミス。空手出身、キック出身の対戦ということになります。さあ試合が始まりました。おっと初めからダウンですね。ダウンですね。今は左ストレートが入ったんですね。ストレートが入ったんですね。左ストレートが入ったんですね。膝をついた。ダウンを取られました。おっとダウン。これはど負けた相手には二度と負けられない。プライドに火がついたアンディは再びスミスと対戦。リベンジ。後に流行語ともなるこの言葉、 K-1 で最初に成し遂げたのはアンディだった。これは空を切った。おっとなんとパトリック・スミスのかかと落とし。なりますね。パトリック・スミスもこれは恐れ入りました。右のガードですね。あのアンディは気をつけた方がいいですね、はい、ちょっと下がり気味ですか、ね、おっと左の1ラウンド KO で見事にリベンジ成功。アンディの勝利は動かないものに見えた。この複合はお互い苦しい時ですから、これを頑張った方が勝ちますよ。3ラウンドの中盤、ここを乗り切った方が大事。ベルナルドの左。再び悪夢。ベルナルドが力任せに叩きつけるパンチに段を喫してしまう。アンディのダメージは大きかった。もう一回回しても K-1 ルールで負けということになってしまいました。さあ、リコシー右ストレート。クリッチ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 右ストレート。さあどうだ。ベルナルド行った、ベルナルド行った。アンディ・ヒグはもう苦しいぞ。立っているのをやったわ。ベルナルド強い、ベルナルド強い。さあどうだ。3度目のダウンになってしまうか。
アンディは立っている、アンディフグ立っている、アンディフグ立っている、ダメだ。2年連続のグランプリ1回戦敗退。 K1 の魔物がアンディに取り付いた。いきなりグランプリのチャンピオンのブランコに勝ってずっと続いた。アンディはボクシング元世界ジュニアウェルター級チャンピオン平中明信氏に徹底してボクシングテクニックを叩き込まれた。沖縄にやってきたアンディは何もかも忘れ己を磨くことに専念した。アンディの中で眠っていた強さが表に現れ始めた。アンディはねものすごいやろ、負けていない。過去の忌まわしい記憶を切って捨てるように気合をかけ、アンディはリングへと向かった。これはちょっと心配ですね。心配ですね。こういう時のアンディっていうのはかかと落としを狙いました。こういう時のアンディっていうのは結果出せないんですよ ね、 そうですね。 K1 グランプリっていう特別な思いが勝ってないですか。2回もね、負けてますから、はい、プレッシャーすごいんじゃないかな。そしてこれあまりどうでしょうね、長期戦になった左ダイヤクである1回戦突破を果たし、アンディは殻を破った。2回戦は身長2メートルを超える巨漢を相手に冷静な試合運びだ。準決勝の相手は過去一度敗れているミスターパーフェクトことアーネスト・ホースト。アンディは激しく手を出す。互いに意地と意地とがぶつかり合う K-1 史上に残る名勝負となった。3ラウンド、そして延長ラウンドでも決着がつかず、再延長へ。マイク・ベルナルドが決勝で待っていた。だがこの敵を倒せば念願。さあ今ファイナルマッチの開始ゴングが鳴りました。さあまず谷川さん、決めるのはですね、お互いのダウンですね。そうですね、
アンディ・フグはとにかくあのエキストラウンド2つやってますから、さっきあの、休憩の時控え室見に行ってきたんですけど、もうぐったりしてですね、全身氷で冷やされてですね、そうでしたね、でアンディちょっと頑張ってって言ったらちょっとニコッとしてましたけども、石井さん、一つ言えばアンディ・フグにとっては K1 というリングのね、一つの壁だったような気がするんですが、そうですね、なんかやっと K1 の呪いから外れたっていう感じですね、生き生きしてますね今日のアンディは。あの1回戦の呪縛をねから解き放たれて一気に頂点までやってきました。あ、そうこれ、あ、これは聞いてないよというベルナルドのこの表情ですね、まあ、ああいう時は大体選手から聞いてるって話も聞きますよね、一度戦っているだけに、二度戦っているだけにお互いのこの手の内というのはおそらく聞きますが、おっと、ローキックのストレート、ローキック来てますよ、ね、アンディ・フグは今まであまりこのローキック、非常にいいローキック持ってるのにあまり使ってなかったですよね。あ、聞いた、古傷を治したその足で放った入魂のローキックがベルナルドの足を砕いた。アンディは一度敗れた相手に必ず借りを返してきた。かつて空手ワールドカップで敗れた佐竹に K1 では2度にわたって圧勝。さあ開始のゴングが鳴りました。アンディか佐竹が飛び込んできた。しかし前の時間対戦という形になりましたが、前蹴り左のストレート、右のアッパー、さあ決めた、コーナーを決めた、ピーターズ、結構蘇りますね。そうですね、どちらかというと試合前ナーバスになることが多かったアンディなんですが、今日は非常にリラックスして、このローキック効いた、ローキック効いた、いいですよね、そして右のリラックス、ストレートボディ、1ラウンド KO 負けを喫したこともあるピーター・アーツには97年のグランプリ準決勝でリベンジを果たす。本当に強いしてきましたね。この何かを目を変更するような鉄の鉄道が返ってまいりました。アンディ・フグ勝った。アンディ・フグ決勝進出。決勝では惜しくもホーストに判定負けを喫したが、2年連続の決勝進出という安定感を見せた。翌98年のグランプリは初対決の強豪レイセフォーに KO 勝利。トリッキーファイター、バカンと落として左だ。両者のコンビネーションバリエーションが徐々に増加してまいりました。そして過去引き分けているサムグレコには判定勝利で勝ち上がった。一瞬グラッときました。サムグレコクリンチに逃げました。サムグレコ果たしてファイナルだ。しかし決勝ではアーツとフィリオは極真時代に一度だけ対戦している。この対戦は2人の運命を変えた。世界大会王者への道を走るアンディの前に若干20歳のフィリオが立ちはだかった。勝負は互角だった。だが主審が試合終了宣告と同時に放たれたフィリオの上段蹴りによってアンディ初めての失神 KO を食らってしまう。その2人がK1 のリングで再び相まみえることになった。
この試合を前にアンディは絶好調で自信にあふれていた。これがグローブマッチデビューとなるフィリオに対し、アンディは K1 で天国と地獄の両方を味わった。経験の逆らいって負けることはありえない。これがアンディの本音だっただろう。舞台は K1 ドリーム97。アンディは6年越しのリベンジに静かに燃えていた。一方のフィリオも淡々とした表情だった。K1 グランプリを制覇したアンディか、極真世界ウェイト制王者となったフィリオか。会場は異様な緊張感に包まれた。共に空手家同士だが、異種格闘技戦のような緊張感だった。さあゴングが鳴りました。フランシスコ・フィリオ対アンディ・フグ、6年の時を超えて今2人がこのリング上グローブをつけて相まみえます。石井館長、はい、戦いが始まりました。どんなお気持ちですか？もうこっちまで今体が動いてますよ。本当にそうですね。いや本当に入場の時にアンディが聖堂会館の道着着て、フィリオが極真の道着着て、脱いだ後ですね、アンディがスイスのカラーで、はい、フィリオがブラジルカラーなんですね。本当そうですね、その辺も面白いですね。いろいろなものをこの2人は背負ってね、背負ってますね、今日は戦うことになりますが、いや一茂さん、はい、一茂さんもこの戦いを、ね、待っていた一人でありますが、本当になんかこっちが、ね、ドキドキしてもしょうがないんですけども、本当に石井館長今こっちが体動いてるって言ったんですけど、僕もなんか本当心臓がバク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 してて、まあ、どっちが勝っても負けてもね、本当にいい試合をしてますね。フィリオ選手すごく集中してますよね、アンディにね。試合に集中してますよ、この辺やっぱ精神力ですね。さあ左に飛び込んでいったアンディです。三宅さん、はい、試合前のアンディ・フグですが、はい、どうぞ。ここのところ少しナーバスな部分を見せることもあったアンディなんですが、今日は全く違いますね。と言いますと、それこそもう最後の最後まで相手の息の根を止めてやろうというような殺気みたいなものがもうビンビンに漂ってますね。なんかアンディの殺気伝わってきますよね。伝わってきますね。アンディサイド森アナウンサーのリポートですが、なるほど、あの左の横蹴り強いんですよ、はい、フグ選手の。それと右のハイ、それが左のハイが速いですね、すごく。あの極真世界大会でフィリオがフグを破った時、左ハイ、左ハイでしたね。だからアンディはサウスポーの方がいいんですね、今日は。サウスポーの方がいいんですか、あの右のキックの方が左に比べるとそれほどでもないってことなんですか？いや、右はね、力強いんですよ。力のいいキックですよね。モーションが大きいんですよね、左は速いんですよ、ノーモーションできますから。なるほど、見えないですよ。そういうことなんですね。この前は左のアンディの蹴りが、はい、フィリオの蹴りが入る前です、はい、アンディも時々しかしオーストックスに変えたり、ちょっといろいろ変えてみてますが、本当のフィリオ選手は2ヶ月ぐらいのトレーニングがついてるんですけども、まあ、前からちょっとやってたと思うんですが、逆にあんまりトレーニングしすぎてない時っていうかですね、空手の気持ちで戦った方がいいと思うんですよね。でもフィリオ選手はキックパンツよく似合いますよね。似合いますね。あれブラジルの国旗の緑を意識してそうだと思うんですけど、すごく似合ってますね、はい、アンディ選手のブランコ仕掛けてやった時も、まだ初めて K1 のリングに上がった男に敗れた。その厳然たる事実にアンディのプライドは音を立てて崩れた。だがここから這い上がるのがアンディ・フグの真骨頂。リベンジの機会を伺い、それを必ず果たそうとしていたに違いない。いつの日か。アンディにとって自分の後継者育成も急務となった。スイスのジャビット・バイラミ、中量級のマリノ・デ・フローリンなどは徐々に実力をつけていった。一方、日本ではチームアンディを結成。外国人、日本人を問わず志あるものをチームに入れた。アンディは自分の技術を、精神を、不屈の空手スピリットを継承させようとした。父の愛情に恵まれなかったアンディは後輩たちに時に父親のように厳格に、時に友人のように親密に接した。アンディは敵となる可能性の高い極真の選手たちにも K1
経験を踏まえて熱くアドバイスした。それは同じ空手魂を持つ者への特別の思い入れがあったからだ。アンディは日本人選手にも厳しく接した。第二の故郷武道の国日本の選手にしっかりしてもらわなくては。アンディは叱咤激励するように容赦ない攻撃を繰り出した。そして極真の後輩グラウベフェイトーザをも挑発。2回戦の相手はこの年結局優勝したホーストだった。サスコの、ローソクスの相手にはね、はい、ちょうど左の膝が入るんで、はい、絶好調のホーストに対しアンディ必死に食い下がる。しかし今一つ勢いがない。しかしここで不屈の魂でアンディ・フグが前に出る。優秀だな、完璧な精神力で立ち向かいます。しかし谷川さん、アンディも、ね、必要に前に出る。96年の王者アンディ・フグを倒すのが左だろう。全く王者の面影がなかったこのアーネスト・ホースト。完全復讐だったがアーネストのローキック。青アーネスト・ホースト、2人目もアーネスト・ホースト。アンディは引退のその時まで格闘人生を全うしようと全力で生きていた。だがこの時35歳、常にトップギアで走ってきた鉄人アンディ・フグに落日の日が。対戦相手はミルコ・クロコップ、 K1 次世代を担うホープだ。左ロック、さあミルコが出ていく、出てきますよ。左のラッシュ、アンディも返す、アンディも返す。場内割れんばかりの歓声です。やはり先ほどのアッパーカットで口の中を切ったのか。かかと落とし。アンディ・フグはこの試合を前に我が格闘人生に悔いはなしと語りました。谷川さん、はい、もう一度生まれ変わってもまた同じ人生を歩みたい、ね、同じように空手 K-1 やりたいって言ってましたからね。話しましたよね、はい、そのあたり、若さと爆発力、はい、さあミルコが前に出る。いつまでもアンディの天下をですね取らせたまま引退させるなっていうことでしょうね。あの二人はですね、やっぱスパーリングやってるんですね、はい、練習はですね、はい、近いんで、で、あっと外回しのかかと落とし。この外回し入りますね、外回し入ります、ね、はい、あれはタイミングがミルコつかめないようですね。あ、しかしかかと落とし返す。逆に返した、逆に打ち回し。これも読み切っています。アンディーグ左アッパー右、アッパー効いた、アッパー効いた、アッパーが効いた、アッパーやばいやばい。ミルコが出る、ミルコが出る。さあ全てをかけてミルコクロコップ。しかしガードが硬いアンディーグ、アンディーのガードも硬い。一発逆転を狙います、アンディーグ。さあ来いというアンディ、ガードを固めながら反撃のチャンスを狙っていました。チャンピオン、鉄人アンディ・フグ。スイスの英雄と呼ばれた格闘家が今スイスで一つの幕を引こうとしています。ただまだ分かりませんよ、本当に。そうですね、はい、その相手は勢いに乗るミルコ・クロコップ、はい、倒せ倒せと、前に出ろと。さあまたしてもアンディコール。ミルコは本当に前に出た方がいいと思うんですけどね。勝利で引退の花道を飾るのか、はい、倒さないと勝てませんからね。それとも下克上、世代交代があるのか。このアンディを見られるのもあと30秒を切りました。スイスの国民が目の前でアンディ・フグを見られるのもあとわずか。右のフック出てくる、ミルコに右のフックを浴びせたアンディ・フグ。ミルコはちょっと手数が足りませんね、最後行かないとね、はい、場内の足踏みは最高潮。残りは10秒を切った。アンディ・フグは自らの引退を勝利で飾るのか。しかしそれを打ち砕くか。アンディできますよ、ミルコ・クロコップ。今ゴングが鳴らされました。アンディやりましたね。さようならアンディ・フグ。ミルコ・クロコップとの対戦は全て
5ラウンド使い切りました。アンディ・ウグ3対0、残り防衛です。スイスファイナルマッチをタイトル防衛という素晴らしい形で幕を閉じました。アンディ嬉しいですよね。スイスのファンに最後の挨拶、最後の肩の落とし、アンディ・ウグ見事な勝利でした。鉄人と呼ばれた格闘家がスイスのリングを去ります。ミルコの勢いを経験で封じたアンディの判定勝利。スイスでの引退試合に花を添えたアンディはファイトナイトで6年間不敗の記録を作った。アンディに衰えはなかった。全盛時の体力こそないものの、それを補う技術と精神力があった。ファンはアンディの勇姿をしっかり胸に刻み、別れを惜しむ大声援。だがまだまだアンディの格闘人生が終わったわけではなかった。再び K-1 王者となり、フィリオへのリベンジを果たさなくてはならない。そして第二の人生のプランも描いていた。アンディという35歳の英雄がこれまで以上に脚光を浴び、入院からわずかに6日、8月27日、告別式。